はようございます。お揃いで行こうと思いますが、とっても暑いですね。めちゃめちゃ暑いんですが、六甲の方にサクッと登って上の涼しさを楽しんでいきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。25度でございます。あー、行ってくださいよ。後ろついて行かせてください。北野さんが来られて、松尾さんも一緒に先に登っていきます。今日は暑いですね。顔の汗が膝とトップチューブに落ちてきます。よし、ずっと雨降りの間も室内バイクだったりウォーキングとかで体を動かすようにはしてたんですけど、やっぱり自転車乗るのが 2,3 週間ぶりなんで、34のギアでも今日はしんどいです。六甲山カフェということでございますね。653ということと六甲山掛け合わせているような感じでございます。どんな場所か行ってまいりましょう。この素敵なリゾート感覚なんでしょうね、これね。カレー好きな夫婦でございます。いただきます。見てくださいませ。緑がいい感じでございますが、よろしゅうございますか。よろしゅうございます。よろしゅうございますか。はい。これ六甲さん、なかなかですね、初めて伺うお店でございますが、リゾート感いっぱいございます。美味しい。美味しいですか。うん、こんな感じですね。こんな感じでございまして、いただきます。すごいいいロケーションでございますね。なんかブランコもあったりするみたいですもんね。いいですよね。すぐそこが六甲ケーブルの駅でございますので、登山しない人でもね、六甲ケーブルで上がってきてここに来ることはできますし、自転車のラックもまあ4台ですけどね、一応ありますし、まあどこに多分置いてもいいので、割と安心してカフェ楽しめるような感じでございますね。辰奥さんも楽しんでいらっしゃいますんで、完全に子供に戻っておりますね。景色もこれ最高にいいじゃないですか。アジサイがありながら、ちょっと見えるかな、神戸のあっち見えますよ、十分に。これはよろしゅうございますね。はい、こんな感じでございまして、まだ面白いよと言いながら乗ってらっしゃるカツオさんがそこにおりますんで、はい、次はカツオさんのブランコです。めっちゃ面白いやこれ。音で変わってね。めっちゃ面白いよこれ。何これ。アルプスの少女ハイジみたいなブランコ。良い景色を見ながら。ハイジじゃなくてペーターです私。私は。いいね。これめっちゃ楽しいわ。涼しいし、ここすごい気持ちいい。これ最高にいい。うん。滑り落ち。うわ。わあ気持ちいい。カツオクさんめっちゃ喜んでますねこれ。これこっちが神戸のね、街が見えますのでね。はーはー、まだ六甲山もね、結構アジサイがまだまだもうちょっと行けますね。で、駐車場とバイクラックがございます。もうね、鍵なしでも行けます。で、こんな感じでございます。